今検索する人が減ってるわけなんで、それまでって Google で検索して、食べログとかを見て、でそれで評価を見て、今って例えば TikTok とか Instagram とかを見て、TikTok を見て、まずでホームページに入って、ホームページにある動画とかを見て、はい、今回はですね、今更聞けない、求人検索エンジンと求人サイトの違いということで。それがなんか分かんないです。あ、そうですか。検索エンジンと検索エンジンってよくGoogle ですよね。わかりやすいのは Google って検索エンジンで、求人検索エンジンっていうのは、簡単に言うと Indeed はそうで、Indeed っていうのはいろんなサイトとか、もちろん Indeed に載ってるもの、いろんなサイトの情報、今ホームページはスクロールしなくなっちゃったのかな、確か。そうなんですけど、いろんな情報をそこに要は引っ張ってきてくれる。そうなんですね。で、その中で、いろいろね、お金の問題とかあるんであれですけど、その中で、求人専門なんで、いろんな情報を探せますよっていう。集めてきてるんですね。集めてきてます。求人専用検索エンジンというか、それが Indeed とか、あとは求人ボックスとかっていうのが聞いたことあると思うんですけど、そういうところですね。で、求人サイトっていうのは昔からあるマイナビとか、リクルート系のリクルートのリクナビとかタウンワークとかですね。そっちのイメージが強いですね。そっちのイメージですね。ですから、インディードに例えばタウンワークからの情報も載ってるし、マイナビの情報も、マイナビはどうかわかんないですけどね、その載せる載せないもあるらしいですね。その会社がインディードには金払いたくないとかでもあるんで、じゃあどっち使えばいいのって話なんですけど、これは別に結果論から言うと採用できたサイトが一番いいわけじゃないですか。そうですね。じゃあインディードがアクセス数とか、掲載数っていうのはもうトップ中のトップみたいな、もう全然桁違いなわけじゃないですか。なんか一番最初に出てきます。そうですね。ですから SEO 的に例えば、そうですね、船橋市、ドライバー4トンみたいなのあるじゃないですか。検索すると最初に広告が出るじゃないですか。そうですね。で次に出るのがインディードですよね。あとは Google の Google お仕事何でしたっけ？なんとかって名前忘れちゃいましたけど、あれが出たりしますけど、基本的に大体インディードが多いですよね。そうですね。でその下に求人ボックスとかが出て、情報量が多いですから、その下に各サイトが出てくるのが多いですよね。だから多分各社はインディードを超えるってなかなか難しいんで、その下で争ってるっていうイメージですよね。今そうですよね、サイト見ても。ただ、前にも話しましたけど、今検索する人が減ってるわけなんで。そうなんですね。そうですね。その求人、いわゆるインディード内で検索するっていうものも減ってるというか、Google で検索しないじゃないですか。しないじゃないですかっていうのも変ですけど、しなくなってるじゃないですか。今そうなってきてる。そうなってきてて、例えば、じゃあ旅行行きますと。じゃあどうしようかな。札幌に旅行に行きますって言った時、初めて行きます。でもちろん今までって Google で検索して、食べログとかを見て、それで評価を見て、判断して、じゃあここ行ってみようみたいな感じなんですけど、今って例えば TikTok とか Instagram とかを見て、で札幌、例えば札幌ラーメンとかって入れるといっぱい出てくるじゃないですか。本当にみんないろいろ上げてますよね。でやっぱり有名店とかになると投稿数も増えてるんで、やっぱりすごいおすすめみたいに出てくるんで、そういうので判断するじゃないですか。そうですね。で求人も結局一緒で、若い人たちってもちろんインディードとかいろんなサイト、マイナビとかそういうのももちろん見ると思いますよ。見ると思いますけど、結局その内容とかを見たいわけじゃないですか。動画で。仕事探しもそうなってきてる。そうですね。その方が多分早いっていう感覚だと思うんですよね。うちの息子とか娘が、今20代前半で、ちょっと前高校生とかの時バイトした時はまだ例えばタウンワークのCM がバンバンやってた時で、タウンワークのアプリで探したんですよ。確かに今 CM 見ないですね。ですよね。でも今って、もちろん情報をどっか取ってるか分かんないですけど、そういう TikTok とかああいうのも見ながら、これどういうとこだろうとかっていう感じで見てます。もう変わってきてますね。実際この間、2025年だから今年の1月からそのサポートした僕のお客様なんですけど、その方は全然採用できなかったんですよ。何百万ってかけてもなかなか採用できなくて、で僕の方でいろいろホームページを改善したり、SNS 活用したところ、結局30代前半の人が取れたんですけど、その人は TikTok を見てまず
で、ホームページに入って、ホームページにある動画とかを見て、うんあ、この会社の雰囲気すごくいいってなってすぐに電話して、その日のうちに履歴書を持ってきたっていう。じゃあもう採用サイトっていうか、その媒体を全く見てないんですか？全く多分見てなくて、うんもちろんその時同時にインディードだったかな、5万円ぐらい出したんですよ、うん月に。で、もちろんそれはそれで見てると思いますよ、見てる人は。なんですけど、結局入り口は他になきゃダメだよね。だって結局今までインディードも使ってたんですよ。月何十万とか。すごいお金もちろん他のサイトも使ったり、それでも来ない、来なくはなかったんですけど、結局面接できないとか、っていう状況ですから、同じ、じゃあ、50万かけました、100万かけましたで変わるかって言ったら変わんないじゃないですか。そうですね、その感じだと。となると、違う、要は情報の発信が必要ってなると、結局 SNS になるってことですね。やっぱもう、時代は本当変わってますね。そうですね。やらない、無料でできますから、やらない手はないですよねって。財産になりますもんね。そうですね。やっぱアカウントってもう本当資産なんで、そうですよね。絶対にやっぱりやっていかなきゃいけないなとは思うんですけど、もちろんね、なかなかできないっていうのは当然あるので、少なくとも求人広告を出すんだったらホームページを整備しましょうっていうのは僕いつも言ってますけど、ちょっと話は脱線しちゃったんですけど、結局検索エンジン、求人検索エンジンと求人サイトっていうのは、違いはありますよね。でどっちがいい悪いとかじゃなくて、試してみたらいいんじゃないかなと思いますが、ただやっぱり僕はいまだに月50万円とかかけて、そういうね、高いサイトはあるんですね。お金かかりますよね。で、それで採用できるんだったらいいですよ。いいですけど、でもそんなにって思っちゃう、その業種によって変わりますからね。変わりますけど、そこが一番心配するところです。誰が頼むんだろうなって僕は思っちゃうね。僕は頼まれて、例えば調べてほしいとかアドバイス欲しいって言われた時に調べるじゃないですか。で、僕の知り合いに、例えばそういう代理店さんとかいるんですよ。変な話、ね、振ってあげたいなと思うんですよ。でも、その本人も言います。いやー、高いから。それ、インディードでいいんじゃないみたいな。ってなっちゃうのもあって、もちろんその使って採用できてるところ、ある程度ネームバリューとかあったりとか、そういうところはね、全然いいとは思いますよ。だって別にお金かけて取れるんだったら、それに越したことはないですから。本当に採用できればですよね。ただね、中小企業でそんなにね、利益を圧迫してまでお金をつぎ込んでもいいのかな、どうなのかなって思っちゃいますよね。今そんな時代じゃないじゃないですか。さっきの話聞くと、昔だと本当にお金かけて広告をさせて、で来てくれるっていうのはあったと思うんですけどね。そうですね。だから昔はね、SNS もなければ、そういう時代ですから、情報発信が広告しかない。昔で言えばテレビしかなかったら、テレビの広告出すしかないみたいなのあったじゃないですか。テレビ、雑誌。ね。で今はね、YouTube とか何でもあるから、テレビが見なくなってみたいな話ですけど、今もう結局、別に求人広告は求人広告いいですけど、それ一本でやる必要は全くないわけなんで、そんなにね、かける必要はどうなのかなって。で僕は思いますね。こんなこと言うと怒られちゃいますけど、どうなんですかね。本当にだからそういう人たちの仕事がそれもなくなってくるような気がしますけどね、将来会社が独自に集めていくって感じなんですかね。そうですよね。オウンドメディアって言われてるんで、結局自分たちで発信できるようになっちゃうわけじゃないですか。なんか時代がそういう風になってきてる。そうですよね。でそれは大手だけじゃなくて、例えば僕がお世話になってる車屋さんとかも、話したかもしれないですけど YouTube やってて、で YouTube 頑張ってるんで1万人ぐらいですよ、登録者が。すごいですね。でそのコンテンツがあるから、そこで募集を例えば整備士とかって広告で100万かけたって来ないって言われてるのに、そこで例えば、言わなくても来るって言ってましたね。で見たらよく行くんですよ。だから本当若い人たちが、一級整備士とか持ってる若い人たちがすごい活躍してて、で腕がいいから評判なんかお客さんも来るじゃないですか。もういろんな、もういろいろ。で YouTube でやってるから当然ファンもいるしすごい、だからなんでしょう、売り上げもその採用も両方両立できてて、そこまでいくともう何でもできますね。何でも車だっても売れちゃうじゃないですかって言ったら、やっぱでも販売はまた違うんだよねって言ってましたまたそれはそれで違うのがあって難しいんだよって言ってたんで、その辺はねあれなんですけど、ぜひですね、いろんな方法を取って、広告一本打法だと厳しいと思いますので、いろんな手を使って、採用の方をですね、うまくいくことを願っておりますので、頑張っていただきたいと思います。矢島事務所では、集客や採用に関する無料個別相談を行っております。集客、採用にお困りの方は、ぜひご活用ください。
詳細、申し込みは動画の概要欄、またはプロフィール欄のリンクからどうぞ。